こんにちは、タロット占い師のアポロです。ウィザードリー7ガーディアの宝珠実況プレイ45回目始めます。今ムンクハラマの中央のね、水辺の手前に立っておりますが、これからここへ入っていこうというところですね。今ね、レンジャーのセリーナがハンマーを装備してるんだけどね、まあ、はっきり言ってこれはあんまりこう装備していたくはないんだけど、まあでもなんだろうね、モーニングスターあったんだけど売っちゃったんだよね、モーニングスターが結構重たくて、まあそれで売ったんだと思うけどね。でもやっぱりメイサンドフレイル欲しいなと思ってハンマー買ってきたんだけどね。本当はロングソードで行こうかなと思ったんだけどね。で、ハンマーとロングソード、どっちが強いでしょうかというとね、実を言うとハンマーの方が与えるダメージは大きくなります。ただ、命中率が低いのでね、ロングソードよりも当たらないというかね、当たらないし、貫通もしづらい武器です。なので、スキルを上げていけば役に立つんだけどね。今、だいぶスキルが上がってるはずなので、メイサンドフレイル90ね、まあ、これぐらい上がっては使いこなせるはずなんだよね。なのでおそらくハンマーを装備して、ダメージ命中貫通するという想定でいけばハンマーの方が強いです。ダメージね、攻撃力は圧倒的にハンマーの方が強いです、ロングソードに比べるとね、ちなみにポイズンダガー今呪われてて外せないんだけど、ずーっと装備したままなんだけどね。これは、ロングソードよりちょっと弱いのかな？どうだったっけな？弱いけど、まあ、なんだろう、命中率？貫通率かなんか強くて、命中率か。で、毒も与えられるから、まあ、結果的に、ロングソードよりは強いかもしれないって感じかな。はい、まあ、じゃあこれで行きましょう。ここから先へ進むのは怖いので余計な解説をしておりますが、まあ、行きましょう。腹をくくってね、まあ、どこにいるかというとここですよ。真ん中から、あ、真ん中からじゃないか、ここちょっとずれて、どうする？水を全部埋めていくとか、この水のねあるところ埋めていくというか、何かあるかもしれないので、まあ、とりあえず中入ってみましょう。一歩、二歩、三歩、入れましたね、中にね。今、レンジャーのアポロが、スキル、スカウト100だから、ほとんどディテクトシークレットは必要ないと思うんだけど、一応念のためにかけていきましょうか。呪文ディテクトシークレット使えるのはあれ、あった、パワーレベル2ぐらいで打っとこう。とりあえずこれで歩き回ってみましょう。これ以上行くと危ないのかな。距離感覚がちょっとつかめないから、うっかり落ちそうで怖いな。あ、象があります。象のそばに立ってみると、それは前より、前？陽気そうに見えた。前ってのはおそらく、修道院の前にあったやつかな。石はまるで、昨日掘られたかのように美しく、その土台にこびりついたサビだけがその像の本当の古さを示していた。なんかさっきというか、修道院の前と同じような感じだね。その像の荘厳な顔を見上げると、それはかすかに微笑んでいるようで、瞳は今にも輝き始めるかのように見えた。瞳。おっと。ディテクトシークレットは光っているのに、アポロは何も気づきません。ス
うと役に立たないじゃん、全然。ところで、この顔見たいんだけど、どうすればいいんだろうね。マップキットを外すことは不可能です。実質的に。普通にプレイしてればできるんだけど、一回セーブしてね、ロードすれば外れてるんだけど、セーブロードができないんです、このゲーム。このゲームというか、このエミュレーターでのプレイはセーブロードできな、まあ、不具合というかバグでね、セーブロードがうまくできないので、仕方なしに、このゲーム、エミュレーター自体のステートセーブのようなね、機能を使って、セーブロードやってるので、永久にこのマップキットを外せません。顔が見れません。顔が見れないけれど、まあ、他のエミュレーターに切り替えればね、多分、見れると思うんだけどね。じゃあちょっと試しに、他のエミュレーターに切り替えて、それを後で挿入しておきます。うん。プレイは続行しておきますよ。はい。エミュレーターの設定を変えて、マップキットを外した状態でここに来てみました。まあ、やっと顔が見れるようになったけどね。せっかく見えた顔なんだけど、顔がないというか、よく見えないというか。まあ、なんていうの、ぼやけているというか、なんというか。潰れてしまってるんだね、顔のグラフィックが。まあ、潰れてるというか、そういう風にデザインしてあるのか。目を細めてみてもよくわからないし、まあ、顔がどんな顔をしてるのかはよくわかりません。はい。まあ、とりあえず、マップキット、ここにあったやつね。邪魔なものを外してみましたが、顔はこんな感じですということでした。はい。なんか一枚のペラペラした感じの像だけど。あ、そうだ。とりあえず調べてみよう。調査中。像の土台にこびりついている厚い錆をこそげ落とすと、その下から次のように書かれた金属板が現れた。寺院の建立者。フォンザングではないんだ。え？それだけ？もっとなんかあるでしょ。あれ？調べ、あ、そっか。なんかアイテムを使うとかそういうこと？あ、ムーンストーンじゃないの？ムーンストーン。誰かも、あっただ。ムーンストーン使ってみよう。君たちは不透明の石を像の上に掲げた。だが何も起きなかった。使う場所は合ってるんだよな。なんかスイッチみたいなのがあるのかな。なんだろう。うん、怪しい。ちょっと、全部、あ、顔がちょっと、あ、待てよ。アポロは何か見つけたって。まあ、遅いよ。ちょっと怖いな。水の中に何かあるんじゃないの？この四隅にね。なんか、マップ、地図にヒントがあったような気がするんだよね。地図、テンプル、読んでみるよ。もう何回か読んでるけどね。テンプル、寺院。人生の複雑さに人は迷い、混乱し、恐れと不確かさの前に我を忘れる。よりどころなき者は苦悩の中に迷い、聖域を持つ者は平安と安定を得る。汝、創造者をかざし、その目に光を。まあ、今の、ムーンストーンがこの辺のヒントになってそうな気がするんだけど。そのもののうちに創造の知識あり、巡りゆく水の流れから石の造物を得よ。やっぱりこの水の流れが怪しいんだよね。だからなんかありそうだなと思うんだけど。四なる隅に供物をなしってのはこれはスロットマシーンのことだと思う。あ、違うか。光を通さざる。もしかして スロットマシーンじゃなくて、アズマヤのことかな。まばゆき輝きあるとき人は恐れを抱く。
よし、なんか見えてきた。今どこにいるんだ？ここか。なるほど。ちょっと水の中入ってみようかな。一歩ぐらい大丈夫でしょ。ほら、なんかあるよ。ディテクトシークレットが光っております。水の中にはルビーから掘り出された石のコインがあった。その表面は不思議な壺の絵が彫られていた。壺の絵ね。ルビーコイン。なるほど。よし、わかった。もう一回いけるかな。よし、やっぱりここにもあります。水の中には琥珀から掘り出された宝石のコインがあった。その表面には輝く太陽のイメージが。輝く太陽。アンバーコイン。ちょっと待って。メモしとかなきゃいけないな。アイテム。ルビーコイン、アンバーコイン。使う効果ない。ルビーコインが、ちょっとメモしとかないとどっかに。ルビーコインが、ルビー、なんか壺とか書いてあった。壺。で、アンバーが、なんだっけ、太陽？太陽。太陽。多分、その辺がヒントになると思うんだけどね。よし。そろそろスタミナやばい？もうちょっといける？もう一箇所。調べてみるよ。水の中にエメラルドから掘り出された宝石のコインがあった。その表面には聖なる寺院のシンボルが彫られていた。エメラルドコイン。エメラルドコインは聖なる寺院ね。エメラルド、聖なる寺院。よし。順調にいっておりますが、そろそろスタミナがやばいので、もう水の中には入れそうなもない感じなので、どうする？この中で、うわ！モンスター、ブラックバード、こんなところで珍しいな。隠れて、ブラックバードといってももしかしたら強い敵かもしれないので、油断はできません。どうしようか。隠れるか。スリープ系の呪文持ってなかったっけ？持ってないんだ。意外とこのイシスが役に立つ呪文を持っていないというか、攻撃呪文はいっぱい持ってんだけど、敵の動きを封じる呪文がほとんどない。スティンクボムか。唯一使えそうなのがスティンクボムなので、これをちょっとかけておきましょう。で、レイヤーはスリープ。戦闘開始。弱そうだね。そんなに抵抗はないので。あれ？一発で倒せない。ちょっとザコとは違うみたいな。ヴァンパイアバットとか。正体を見せろ。ヴァンパイアルークだ。やっぱり。ってことは、そんなに怖くないね。セリナ、アンマー、ジューヌだ。お、2回攻撃。まだまだ武器の攻撃力は戦力としては弱いね。この先はちょっと怖いんだよね。
もう行けないし、このままだと帰れないので、どうしようか。どうしよう。この中で休息、レストフルとかないか、自分。レストフルって、多分、水の領域でしょ？水ってこれか。レストフル覚えてるキャラクターいた？ないか。ヒールフルは覚えたんだけどね。バードが覚えてるわけないよね。ってことは、食料品はもったいないから、ちょっと休息取りましょう。多分、ヴァンパイアルークとか出る程度だから大丈夫な感じだね、ここはね。そうか、休息取っても大丈夫なように、ここに設定されてるモンスターは弱いのかもしれない。でも、結構広い範囲で同じモンスターが設定されてるような感じだから、この中だけ弱いモンスターが出るってことはないと思うんだよな。はい、無事に回復しましたね。で、もう一箇所、最後のここだけ。ダイヤ。ヒゲを生やして目を輝かせた、おなじみのヒゲを生やして目を輝かせたおなじみの顔ってなんだ、サンタクロースですか？サンタクロースかよ。ダイヤは、サンタ。サンタというか、忍者かな？忍者。もしかして、フォンザング？コインを全部入手しました。帰るだけのスタミナがあるかな？ちょっと行きましょう。一歩。もう一歩行けるか？行けた！よし。それでおそらく、ここになんか入れ、今、北？北向いてんだよね。このあずま屋に何か入れていけばいい。石の台座の上に黄金の壺があって、その底の部分に石の中にはまり込んでいた。壺は様々な模様である。うん、文字。ヒントないのか。全部同じメッセージだったと思うから、どれをどこに置くかっていう、決まりはないのかな。適当に置いていこう。ダイヤ。効果ない。効果があるまで試してみよう。ルビー。当て外れかな。あれ？ここでコインを使うのは間違ってるのかな。エメラルド。あれ？いや、間違ってないと思うんだけど。他に、なんか、アンバー。ほら、来た。君たちは宝石を壺の中に落とし、それが魔法のように消えてしまうのを見つめた。なるほど。こうやって入れていけばいいだけじゃん。もう入れるものは決まってるから、間違えることはないみたいだね。ルビー。適当にもう、うおー、モンスター。クロモスラス。ああ、結構強いんだよな。強いというか、苦戦するよね。数が多いと。ここはですね、ちょっと眠らせて、で、アポロが覚えた新しい呪文。デッドリーエアをついに覚えました。パワーレベル1で打ってみよう。で、あとは、
ニュークリアブラスト、火に弱いはずなんだよね。こんな感じで倒せるんじゃない？戦闘開始。ちょっとね、早めに処分をかけますよ。早めに呪文で倒しちゃうと、スキルが上がらないんだよね。発生術のスキルは上がるけど、武器とかのスキルが上がりづらくなるから、実はあまり呪文に頼りすぎてはいけないんだよね。呪文は本当に切り札のような感じで、使いどころを見極めて使った方が、全体のバランスが良くてね、強いキャラクターに成長していくはずです。ところでアポロのデッドリーエアは効いてるの？まだ今打ってるのはデッドリーエア？デッドリーエア、これがデッドリーエアか。もうほとんどとどめだね。デッドリーエアは吐き気とかはないのかな？普通にダメージだけかな。スリッパーになりました。よっしゃよっしゃ。おお、経験値入りました。おお、ありがとう。スピード、スタミナ、ヒットポイント1？そんなもんだったっけ。もう、あれ？最高がレベル9だったっけな？ちょっと待って。とりあえず、ポーランドスタッフを上げて、水泳も100に行ってるので、よじ登り上げていきましょう。ここで、魔術100行ってるね。どうする？進学か。進学を上げていくでしょ。はい、呪文はどうしますか。今更ながらですが、アーマーシールドを覚えておきたいと思います。ちょっとしたね、戦略的に。はい。とりあえずコインを全部置いていこう。あ、その前に。どうするかな。転職。プリスト、そっか。イシスを、今プリスト、多分ね、今ちょっと検索してみたところ過去の記録をね、前回レベル9でビショップからメイジに転職したという記録が残ってるんだよね。今レベル9なんだけどね。でヒットポイント今1しか上がんなかったんだけど、今メイジでレベル10になるまで頑張るよりもブリーストに転職してから9とか10にして、さらにビショップ目指すという感じの方がまだマシのような気がするんだよね。なので今回ここでプリーストに転職しちゃいます。またちょっと転職ばかりでね、タイミングはどうなのかわかんないけど、装備は全部一緒だからね。ブリムストーンナゲット、あれ？ブリムストーンナゲットって何の効果があるんだっけ？ちょっと調べてみよう。ブリムストーンナゲットは、火に抵抗があるみたいだね。火。火炎、ファイヤーね。それから、もうウィザーズコーンは装備できないんだ。そっかそっか。ウィザーズコーンはもういらないね。いらないけど捨てるのはもったいないな。あ、バスキンがある。あ、キルト系もあるね。
どうする？アイテム。マイナス3でしょ？ちゃちゃちゃ。まあ、キルトチュニックはマイナス4だから、キルト系の方が防御力高いじゃん。ってことは、ローブプラス1とかもいらないんだよね。キルトレギング。バスキン。あとは、帽子がないんだ。帽子ないけど。か、しょうがない。とりあえずこれでいこう。多少重量が半分より超えてるけど、まあ、どうせ攻撃力としては期待してないのでいいです。うん。STR がどんどん増えてくるはずだしね。はい。それで、アイテム使ったっけ？まだ使ってないよね。ルビーがさっき外れだったから、エメラルド。よし、君たちは宝石を壺の中に落とし、それが魔法のように消えてしまうのを見つめた。うん。さっきメモした太陽とか壺とか全然関係ないっぽいね。とりあえず、ここはもう行ったでしょ？ここに今度はダイヤモンドを入れてみよう。ルビー、よし。それであと1個、これを置くと、置いてさっきのムーンストーンを象のところで使えば何か起こるんじゃない？スロットマシーンが回るんじゃないの？さて、用意はできたけど、このまま行くのはちょっと怖いので、休息取りましょう。休息？うん。休息をここで、うん、ここで取るのは危険かな。なんかこの辺はそんなに強いモンスター出ないっぽいので、休息取ってみよう。無事にモンスターにも遭遇せず、休息も完了しました。スタミナ満タンですね。で、もう一回あの象のところまで行ってみましょう。いきなりなんか落ちたら怖いので、もう一回休息取っとくか。休息取って、はい。で、ここで、まず呪文ね、呪文。まあ、いろんな呪文かけとこうか。なんだっけ、これか。アーマープレート。あら、パワーレベル1でしか打てないか。それから、ディテクトシークレットは必要ないかな。ディテクトシークレットよりは、デビテイト。デビテイトを唱えて、この状態で行きましょう。アイテム。ムーンストーン。ムーンストーン。使う。君たちは不透明の石を象の上に掲げた。と石が輝き始めた。そして象の目も光り始めた。
続いてまばゆいばかりの発光がほとばした。なんだこれ。やべえ、大丈夫か。バグって落ちないだろうな。バグった。君たちは重苦しい感じのする部屋に立っていた。冷たいそよ風があたりに新鮮な空気をもたらしていた。だがその風がどこから吹いてくるのかはわからなかった。そこに誰かが潜んでいるという証拠はなかったが、ここが無人であると決めつけることもできなかった。とりあえず、なんか移動したことは移動したけど、バグらずに、今どこにいるのかはよくわかりません。どうする？歩き回ってみるか。扉がたくさんあります。扉がたくさんありすぎてわけわからない。どうする？やばいです。かなり広そうです。うわぁ、モンスター。クリーピングクラッド。あ、ビビってる割には大したモンスター出てこない感じだけど大丈夫でしょうか。隠れようか。それから動きを封じる呪文がないんだよなぁ。テラーとか覚えてなかったっけ？ブレスか。とりあえずブレスって。あ、そうか。レベル1だった。隠れる。とにかく隠れる。簡単には倒せそうもないね。ただの雑魚ではない感じだね。なんとかウエイストってやつなら、うわ、吐き気が来た。吐き気はめんどくさいですよ。アポロは喋れなくなったとか言ってる。うわぁ。誰だ？ムアザがダメージ受けた。強い。あ、倒した。ファンガスウーズか。ちょっと強いな。トートは隠れてるけど、吐き気の状態。回復していこう。キュアレッサーコンディション。そうだ。まあ、とりあえず回復だね。キュアレッサーコンディションで、前このヒールフルは状態の回復もできるみたいなことをね、マニュアルには書いてあったんだけど、どうもそんな感じがしないんだよね。回復しない。まあ試しにやってみるよ。それで動きを封じることはできないけど、テラーを使えばいいと思うんだよね。テラー、テラーです。驚いています。テラーよく聞くな。アポロは回復して、プリスの回復。イシスはな、あれ？捕らえた？ヒールフル。ヒールフル捕らえる間違えた？まず吐き気。ちょっと今ちゃんとよく見てなかったよ。どうしよう、どうなんの。
れ、ヒールフルは効果なかったような感じ？どういうことでしょうか？難しいな。あれ？戦うでいいか。隠れよう。ヒールちゃんと打ってる？打ってるよね。なんかヒールフはほんと使いどころがわからないな。空気の呪文はあれだな。アイスボールか。攻撃力弱いな。アイスボール。効いてるけど倒せない。あ、倒した。プシュッとか言って大げさな交換はあったけど倒せません。隠れろ。回復だね。引き割れさコンディションで。ファイヤーボール。ちょっと今。まあね、ここ落とされて、要は帰り道がわからないっていうか出口がないわけだから、今の段階で。呪文とかやっぱ節約していかないとやばいよね。まあ備えはあるから、なんとかなると思うんだけど。この程度のモンスターにダメージ受けてるのもやばいけど。倒せ。よし、倒した。え、まだ残ってる？防御。隠れる。なんか、いや、一応自分取らないとこか。で、今隠れてる人にキュアレッサーコンディションとかヒールウーンズとかが効くのかどうか。あ、ディアボラは攻撃だ。隠れてる人にキュアレッサーコンディションとかね、効くのかどうかってのはちょっと気になるところです。アポロ、倒せ。よし。キュアレッサーコンディションは、効かない。あ、効いた？効いたね。ウィザードリー6の時は確か効かなかったりしたんだよね。だから回復に苦労したような気がするんだけど。お、誰かレベル、あ、そうか。当然ですね。それで、インテリジェンスとかがあってくんないと、上がんないね、全然。まあいいや。今後はもうずっとプリーストで行く可能性もあるということは考えておこう。オーランドスタッフ。よじ登り。して、進学を、進学、外交術も上げていきたいな。これでいいや、はい。で、呪文はどれにしましょうか。ちょっと何かあった時の保険で、このピューリファイエアを覚えておきたいと思います。今んとこ全然使う気がないんだけど。
プリーストの呪文しか今覚えられないんだよね。ビショップじゃないから。プリーストでレベル10ぐらいまで行ってもまだビショップになれなかったらもう一回明治に戻るとか。でももうあまり転職繰り返したくないんだよね。ここで、こんな感じか。はい。呪文は何にしましょうか。多分、このアース系の呪文では最後になると思うので、キュアストーン。まあ、キュアストーン使う機会はまだないと思うんだけどね。でもそろそろなんかやばそうな気がするので覚えておきます。はい。ちょっと回復作業します。はい、回復作業完了。で、マップはまだ埋まってないので、まずこの部屋のマップを埋めちゃいますよ。はい。この四角い部屋のマップ埋まったけれども、どこからどう攻めていくかだよね。端っこの方から行く？手詰まりになるのは怖いんだよな。まあ、とりあえず上から行ってみましょうか。